じゃあ、どうもこんにちは、加藤です。ということで、見ていきましょう。今回はね、クラン戦の方、見ていきたいと思いまーす。なんか向こうの部屋からなんか聞こえるけど気にしないでください。今回ですね、55対68、負けてますね。あと46分ですね。僕の攻めを見ていきましょう、とりあえず。まずこちらですね、惜しくも、惜しくもと結構伸ばしてしまった。オグラッシュですね、単純に。フラッシュをしたんですよね。見事に失敗しましたね。悔しいっす。まあ、それはね、なんでかっていうのを見ていきましょう。はい、まずここで、ババキンを出していきます。こちら、ババキンはね、ほんと上にやろうと思ってですね、こっちの対抗から、こっちの方にこうやって流していこうと思っていたんですが、こっちに取れちゃったんで、こっちからこう流していきました。巨爆の位置がここにあると思ったんですよ。なんで、あんまり中を走らせないような形にしたかったんですけど、まあ、ここにあるってことで、ここに巨爆があるってことが分かりましたよね。ところがね。分かってたんですけどね、先に言っちゃうとですね、見事に巨爆にはまりましたね。そのせいで負けました。悔しいです。見ていきましょう。こっからね、もう援軍のね、やつを出しちゃったんですよ。それが間違いだったんですよ。援軍のやつをこっちから出せば勝てたっていう、あれがあったので、ここで2連巨爆。ドンドン。あ、いなくなっちゃった。ふっ。あとこれで、パーセントを稼いでいくって言った形ですね。僕のせいでも上げてるようなもんじゃないですかね、これ。次行きましょう。次は単純にゴイーバですね。ゴイーバ、10バルキリーのゴイーバですね。 10体なんで10バルキリーですね。なんか最近敵の援軍、最近つうかここのクラン、敵のクランはですね、ちょっとバルキリーの援軍多いみたいでですね、なんか食い火潰しなのかな、多分これは食い火潰しのバルキリーかな。何のバルキリーだろう。バルキリーが多いんですよ。クロワルトバルキリーね、空舞台だったりみたいな。こちらですね。まあ、まず、ここに、こう出していきますよね。展開していきます。ゴレは水を展開して、援軍処理していきます。ある程度ゴレが吸ったなと思ったら真ん中、ここにですね、地震を打つことによってね、ここからバルキリーを出して、まあ、中心部に向かわせるといった感じですね。こちら左側にババキンがいたので、バルキリーが逸れちゃったんですよ。びっくりしたんですけど、中に入ってくれたんでよかったです。ここからもうあと1分もないっすよ。バルキリーがね、速攻タウンホールを破壊しました。見てました今のタウンホール。タウンホールほんと一瞬だったんですよ。すごいっすね、これ。もうこれであとはですよ、このバルキリーの量。生き残ってる量。しかもこれも生きてる。強すぎでしょ。バルキリー強すぎ。強すぎ。バルキリーのね、攻撃力がね、確か100以上になってるのかな。で、体力がちょっと下がったのかな。108だった気がするな、攻撃力。んで、すごい攻撃力が高くなってるんですけど、やっぱ、体力、少ないですね。やってる感じ。ですけど、最後まで生き残ってるんで、いいかなって思います。で、最後にですね、僕が取られたので、前回プレイを見ていきましょう。ゴレウィズのジャイヒーかな？違うな。ジャイヒーかな？なんだろう。ジャイで援軍作ろうとしたんですけど、自分のプラン今援軍入ってなかったんですよね。援軍もジャイ。なんだろうこれ。そう、援軍入ってなかったんですよ、今回。ちょっと、これは、あれ、悩ますね。バルキリーとかウィズが入ってて欲しかったな、ほんとは。はい、攻撃。こんな感じで結構ね、そのいいんですよね、この配置。前回対策陣なんですけど、前回取られてるんですけど、でも結構ね強いっすよ、この配置。
なんでヘイスト打ったんだろう、このヘイストの意味とは一体みたいな。範囲分かってなかったんだろうね、ヘイストの。ここでウィズヒーが展開したら気がつきます。こちらのウィズヒーですね、結構強いですよ。ウィザードが死なないんだよね、ウィズヒーは。ヤバキンも死にましたね、こっちも。これヒーになりましたね。ゴリについたんですが、マーチェタワーはゴリにターゲット取っちゃってるんで、これ負けです、負けですね。はい。ということで、お疲れ様でした。また、次回も動画を出したいと思いますので、よろしくお願いします。詰めてきてますね。ちょっと見ましょうか。あ、ほら5ですね。敵も5なのかな？見ていきましょう。ここにライトニングを落とすか。ウィザードね、あ、でもジャイが残ってる、きついな。おお、この人すごいな。あと1本あるかな、前回取られそうだな。今回はこちらで終わりにしたいと思います。それでは皆さん、さようなら。